写真拡大。全3枚。ソウルフードで虎党の心を焦がした。阪神は14日、ジャスティン・ボーアナ野手、年俸250万ドル、約2億7300万円の単年契約。親日家の大砲らしく、来日直後にツナやテリヤキチキン入りのおにぎりを買っていると第一声。矢野陽大監督、51は1年目での100打点超えも十分にいくと期待した。中身のある男だ。あの三角を食すことができれば全て丸く収まる。虎のラブコールから両思いとなったボアはもう日本に胃袋をつかまれていた。おにぎり食べたいという衝撃の第一声とともに、たまった走者もペロリと平らげる最強助っ人伝説が幕を開ける。イチロー選手を訪ねて神戸を訪ねたこともあるので違和感は全くありません。来日したらすぐにコンビニに立ち寄ってツナやテリヤキチキン入りのおにぎりを買っていると思います。米大リーグ通算92本塁打という実績、そして買い物袋を引っ提げ乗り込んでくる。身長193センチ、太一郎氏、現マリナーズ球団会長付特別補佐兼インストラクターとはマーリンズ時代2015年から3年間を共に過ごした。浸水するあまりオフに神戸で行う自主トレも訪問した。おにぎりにおいては一郎氏こそが本家だ。3月の引退会見でのホーム試合の時に食べるおにぎりを妻由美子夫人が握った数がおよそ2800個くらいだったんですよ。3000行きたかったみたいですねという言葉はあまりにも有名になった。死のすべてを近くで見聞きしようとしていたこの男も真心で握られたその存在を知っていたに違いない。神戸でたとえコンビニのものだとしても実物のおにぎりに出会った。そしてついに日本行きを決めた。ボアにはチームの中心、一番おいしいところが託される。メジャーでもトップクラスのパワーで白球を運び去り、塁上の走者もきれいに食べ尽くしてきた。矢野監督もすでに4番1塁を思い描く。正式契約の一報を受けたこの日も改めてホームラン、打点をね、うちにないものというとやっぱり得点力、長打と胸を躍らせた。近年の虎に不在だった80打点、大台100打点超えへの期待も十分にいくんじゃない？そうじゃないと困ると率直に語った。来日1年目の外国人で100打点超えは2014年のゴメス、109以来2人目となる。シーズン80打点だけでも、虎では同年のマートン、84以来6年ぶり。待ちわびた退職感がやってくる。阪神から熱心に誘っていただいて以来、私の尊敬するイチロー選手や今年チームメイトだった大谷投手からも日本の野球に関する情報をいろいろと教えてもらい、日本でプレーすることを真剣に考えていました。大谷からも背中を押され、最高の三角関係で虎入りする日本に心を握られた男が間違いなく虎の鍵を握る。長友康介、おにぎりとアスリートアラカルト、イチロー、元オリックス、マリナーズなど、メジャー時代、
本拠地での試合前に由美子夫人が作ったおにぎりうまみ成分のグルタミン酸ナトリウムが脳の機能の活性化や筋肉などを強化。具材もプレーン、ごま、鮭、梅の4種類を用意した。お断り。ジャスティン・ボウは内野手について、これまでボアと表記していましたが、球団発表に合わせて今後はボウアとします。ボア、ジャスティン・バー、1988年5月28日生まれ、31歳、米ワシントン DC 出身。引退会見ではその数を2800個ぐらいとし、3000個行きたかったと話した。競泳、味の素がリオデジャネイロ五輪でも活躍した日本選手団にパワーボールと呼ばれるおにぎりを提供した。サッカー、2011年アジア杯に臨む日本代表、ザッケローニ監督が疲労回復を促進するため、選手たちに試合直後、特大おにぎりを2個食べるように義務付けた。2009年 D25 巡目でカブスに入団。13年にマーリンズへ移籍。14年にメジャーデビュー。18年にトレードでフィリーズへ移籍。今季はエンゼルスで52試合に出場し、打率172、8本塁打、26打点。メジャー通算559試合に出場し、打率253、92本塁打、303打点。193センチ、122キロ。右投げ左打ち。